今夜のゲストの方をお迎えしたいと思います。はい、それではどうしましょう、どうしよう、どうやって呼んだらいいかな。まあそれではどうぞ。どうぞ。すいません、もうこんなね狭いところ。こんばんは、どうぞ入れますか。すいません、はい、します。よろしくお願いします。はい、それでは早速自己紹介の方をお願いします。と、千葉県出身ボートレーサーの登録番号4519番、市村咲と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけでね、冒頭から、はい、今日は後ろにポスターもしれっと貼っといたんですけどもみんなちょっと気になってたかななんて思うんですけども、私たちがナビゲーターを務めさせていただいてます、はい、ボートレース多摩川のね、はい、まあ、1月末もやりまして、はい、12月末からですね、そうです、12月末で1月末、そして次はもうね2月末から祭りですよね、はい、28日から4日まで B1 女子王座決定戦があるということで、ね、はい、私たちも3月4日に最終日に、はい、またボートレース多摩川でアイドルフェスがあるんですけども、今夜はね現役の選手に来ていただいて、はい、たくさんお話を聞いてみたいなと思います、はい、よろしくお願いします。いや、なんか女子3人でちょっと、うん、多分同世代だと思うんですけど、ここに4人一緒に4人、ね、そうですね、みんなでさきちゃんって、おお、どうもおしゃべりしていこうかななんて思いますが、はい、どうしようかな、まずは、ね、うん、まずこの職業に疲れたきっかけとかあったんですか。うん、知人に、まあ、たまたまボートレース場に連れてってもらって、うん、でレースを見て、うん、なんじゃこりゃと思ったのと、とすごいかっこいいなと思って、うん、まあ惚れてしまって、でたまたま先週募集のポスターを見かけて、うん、まあ、身長体重視力等々、視力も良くないといけないんで、うん、ラバンで、うん、もうそれがまあ一応規定内に入ってたんで、うん、で誰でも受けれるって書いてあったん で、うん、でちょっと受けてみようかなという、うん、それはちなみにおいくつの時だったんですか。その時は19歳の時ですね。それまではじゃあ何もというか普通に学生さん、普通にもう高校を卒業してフリーターをしていたので、へえ、面白いね。なんかちっちゃい時から目指したとか全然ないです。そうなんですね。お友達に連れて行って衝撃を受けて、受けてで19歳の時にボートレース場に行って、それからはどれぐらいの期間でもうボートレーサーになられたんですか。で試験が半年に1回ずつあって、まあ、2回目で受かったんですけど、もう本当そのレースを見てすぐぐらいにもう試験の締め切りが近かったんで、とりあえず出してだったんで、多分1年経たないぐらいでもう受かって、試験受かってすごい入ったんだと思います。最初は筆記とかなんですか、試験は。一応、はい、一次試験がこう、まあ、学科普通の高校入試レベルのがあって、あと軽く身体測定いろいろをやって、それに、はい、それは体力測定はないんですか。身体測定だけで、体重、身長体重だけなんですか。のもやって、あと握力とか、何やったっけ、そういう握力とかこう柔軟とか、なんか簡単なやつを5個ぐらいだけやって、うん、で受かったら二次試験に行けるみたいな。二次試験は何だ。二次試験はなんかよくわからないのがいっぱいありました。よくわからない。まあいろいろあるんですけど、うん、こうなんか動体視力を見るやつとか、こう奥行きがちゃんと見れるかってやるやつとか、反射神経の見たりとか、あとなんかよくわからないものをなぞったりするやつとか。あとボートに乗ったりとか、そこで、ね、そこででも初めてボートに乗るんですか。はい、あ、そうなん、じゃあなんかその試験を受けるための塾じゃないですけど、なんていうんだろう、いや、なくてないです。あ、そうなん、もうとりあえずこうやってこうやってこうやって操縦するからねっていうのを教わって、で、え、はいみたいな。そうなんですか。ボートレースって免許みたいなのはないんですか。バイクに乗るのは免許大抵じゃない、車だったり。一応選手は全員船舶免許を持ってて、船舶免許、一応まあ受かんないと、まあ、今日ボートレーサーとしては走れないんで、うんうん、まあ、それは学校の、ってことなんですね、
学校に入って一番最後にまたそういう試験があるんですけど、そんな特にそこまでないのかな、決まったっていうのは。まあ一応こうその一番最初に乗るのはペアボートって言って、まあ、前と後ろに乗れて、こう、はい、後ろにちゃんとした選手が乗ってて、で前に乗って、じゃあこっからちょっと操縦してねみたいな。そうですよね、じゃないといきなり。そうですよね、一人で乗ったらもう何が何だか分かんないですもんね。車の実技の時みたいですね、横に選手が乗ってブレーキちゃんと踏んでもらえるみたいな。そんな感じです。船舶2級は必要でしょって。船舶はい、必要です。あ、そうなんですね。あ、すごいね、すごい未知の世界だから。なんか、ね、でも1年でね、ボートレーサーになられて、はい、すごいですね。もう20歳の頃からもうずっと船に乗られて。そうですね、ちょうど20歳で学校に入ったんで、そこで1年間みっちし、みっちり。あ、じゃあまずはその学校に入るためのそういう今言ったようなテストをして、はい、試験があって、そこから学校に入られて、でそこからボートレースの選手としての、はい、また最後に試験があってっていう。あ、じゃあ最初学校にってことなんですか。勉強して学校に入る試験が1年今のってことなんですね。はい、学校卒業して試験に受かると選手に入る、ね、そういうことで。それも試験があるんですよね、ま、はい、で21歳の時にはもうボートレーサーになられてた、なってました。すごい、すごい。初めてね、足を運んでから2年で、みんなね、すごいすごいって。本当ですか。で、21歳に、今おいくつなんですか。今、つい最近25になりました。本当同世代です。あ、本当ですか。マリナリンと、いうことは、22、23、24、25、4年間、そうですね、今年で4年目になります。なんかね、モバイナリーと同期くらいで、そう、昨日来てていいですか。はい、はい、モンキーターンとかやるんですよね。モンキーターン、モンキーターン、あ、サル、こう、まあ、サルですね。こう回るんですよ、こう、ターンマークを、はい、ターンマークをボートを、ボートが回るときに、こう、船の上に、まあ、立つような形、で乗るんですけど、それをモンキーターンって言って、まあ、まあ多分ほとんどの選手がやってるんですけど、レース中お尻をピュッて出すってことなんですね。お猿がお尻を出す、あ、まあそんな感じです。なんだろう、こう舵は持ちながらちょっと中腰になって、あのちょうど競馬での騎手さんが乗ってるような形に近いです。多分それをイメージしていただけると分かりやすいかも。自転車の立ち乗りみたいな、まあそんな感じの雰囲気的にはそんな感じですね。持ってるけど立つみたいな、みたいな。それをすることによってターンしやすくなるんですか。こうサイドをかけて回るっていう、軽くなる、体重かけやすくなるんですね、うん、体重をかけてこうグッて回るっていう、かっこいい。島選手が出てきてからみんなの書き込みの量がすごい、本当ですか。さっきまで、でも嬉しい。なんかごめんなさいね、話を聞きたいことがいっぱいある。普段、練習とかってどのくらいされるんですか、1日のうちで。ボートレースは毎日練習できるわけではないので、結構、まあ私は東京支部なんですけど、結構その支部にあるレース場によっても練習できるのがどれぐらいできるとかもまた違ってくるんで、ちょっとあれなんですけど、東京だと平和島だとこう全権日って言って、レースが始まる前日からこう選手は入ってモーター抽選だったりボート抽選だったりするんですけど、まあその日に練習できて、あとまた最終日に練習できるとか、多摩川とかだとこう同じように全権日の練習できて、あとは非開催日練習って言って丸一日練習していいよっていう日がたまにあるかなぐらいなんで。たまになんですね。なんか毎日午前はなんか練習をしてとか、自分たちのね、そういうわけではないんです、ね、毎日はできる環境ではないので、うん、1週間のスケジュールどんな感じになってるんですか。1週間見れる範囲で大丈夫。ちなみに昨日とか何してました。昨日何してたっけ昨日のことってね、意外とパッと忘れちゃうんですよ、ね、昨日は引きこもってたかな。おやすみだったの、はい。
で、そうですね、うん、今日もちょっと昼間、うん、ペラ講習会っていうのがあったんで、まあ、ちょっとそれ行ってきて、うん、講習会、うん、上の先輩が教えてくださって、そういうのもある、ね、勉強してきたり、うん、で明日は練習があります。明日は、はい、何時ぐらいかな、だいたい9時ぐらいに集合して、うん、9時半ぐらいから水面に乗れて、うん、明日は1日練習なんで、うん、まあ2時半ぐらいまで乗れるんですけど、2時半って意外と早いなと思うんですけど、夕方になってくるとやっぱり視界が悪くなったりして乗れなくなるんですか？ああ、いや、そんなことはないですね。もっと、うん、もうちょっと日が本当落ちるぐらいまでは乗れるんで、うん、あれなんですけど、いろいろ関係者の都合上により、うん、時間がちょっと決まっております。じゃあ結構あのプライベートな時間が多いね。そうですね。どんなことされたりするんですか？趣味だって。お休みの日は何をされてる？本当に何もない日は基本引きこもってることが多いです。でも一緒です。私もほぼ本当ですか？お家で何してるんですか？こう音楽聴いたり、音楽聴いたり、取りだめたアニメ見たり。アニメがお好きなの？どんなアニメを見るの？今やってるのだと夏目友人帳とか、ちょっと最近犬僕シークレットサービスにハマったりしてるんですけど。これはガチで。ガチなんですか？そうなんですね。アニメ好きですね。好きですね。撮りだめたアニメを見たり、うん、ちょっとパソコンいじったり、ニコ動とか YouTube みたいな。あ、新しい、ね、感じだ。でもやっぱ若い選手って感じ。そうですね。うん、本当ですか、うん、変わんない感じですね。やっぱりね。YouTube 見たり、ニコ動見たり、うん。そんなことをしてます。あと音楽はどんな音楽を聞かれるんですか？音楽は、なんかこっちもオタク系で、うん、初音ミクがすごい今好きで。わかります？わかります。結構そっち系のボーカロイド系を聞いたりしてます。ボーカロイド、すごいなんか身近ですね。ファンの方がレナコと一緒じゃん。引きこもり。ほぼ一緒です。夕方ぐらいまで寝てて、それか夕方夜になって活動し始める。そうなんです。なんか夜になると動き出すんですよ。元気になる。でもレース朝ですよね。そう、レースの時は、レースの時はまたそこは調整して、うん、なんかつい日常はなんか夜になるとこう元気になっちゃうんですよね。わかります。レースの日は缶詰なんですよね。はい、もうレースはだいたい、まあ、短くて4日間から長いと6日7日間あるんですけど、まあ、その期間はもう缶詰、宿舎っていうところに泊まって、もう携帯とかも全部預けるんで、そうなんですか？外部と連絡できる手段のものは。それはなぜですか？八百長とかがないようにっていう。モーニング娘。のオーディションみたいですね。そうなんですか？例えが。モーニング娘。のオーディション受けてたんですけど、合宿の時も携帯取り上げられます。もう同じ、もうすごい辛かったです。八百長がないように、八百長なのかよくわからないけど、情報漏らさないようになったんですけど、まあ多分、まあそういう意味で一緒ですね。すごい厳しい環境ですけどね。好感持てますって。一緒だって。すごいなんか、面白いですね。いろんなお話を聞けて。だったりなんか体重制限があるじゃないですか。46キロがベストなんですよね、ボートレースの上には。で、まあ、この前聞きました、あのボートレースコーナーになってで、自分だと何キロなんか重りを乗さなきゃいけないなとか考えて、そう体重のなんかあるんですよ、こう維持したり、46キロに維持したり。私はちょっと重量級の方なので、すいません9でも、いや9はないんですけど、ただちょっと体重が重いんで、はい、最近ちょっと減らすようには頑張ってるんですけど、でもやっぱし女子選手だとやっぱどうしても細くて軽い方とかいるじゃないですか。いっぱいはやっぱりすごい、いろいろこう来たりしなきゃいけないんで、体重足りないとすごい大変そうだなとか思いつつ、私頑張って減らさなきゃなと思いつつ。なんか食事制限とかされたりするんですか？最近はなんかあんま食べなくなってきたかもしれないです。食欲がないか、こうあ、でもね、お腹空かなかったら食べないみたいな。あそうですね。なんか最近空いた時にね、私たちもそうです、うん、お腹空いたら食べるみたいな。空かなかったらいいだね。ちょっとずつ頑張ってます。あ、じゃあこれコントロール頑張る、ね、はい。なんか試合の前にこう食べるものとかね、これ食べるといや特にないかな。とんかつとか、とんかつみたいな、円滑ぎとか活動みたいな。レース前、もうレース場に入っちゃうと
もうそのレース場で出るご飯になるんで。全然普通、うん、それまたレース場によって違うんですよ。どこのレース場が美味しかったって今まで。いや、若松とか。若松なんと、うん、バイキングなんです。食べ放題だ。ビュッフェビュッフェ。なんかすごいなっていうのを思いました。豪華とか思いつつ、ボートレース玉川で私この前ラーメン食べたんですけど、すごい美味しかったあそこの食堂のおばちゃんにちょっとあの作ってくださいみたいな言って、ライブ終わった後にあそこのラーメンが食べたいって買いに行って、この格好で行って行ってます。イエーイみたいな写真も記念写真も撮らせていただいて。すごい。あ、でもじゃあレース出てるってこと、うん、あ、ですよね。1年間もう結構いろんな旅っていう。そうですね、結構いろいろ行ってますね。行ってるけど観光はしないんで、なんか行った気にはあんまなってないです。携帯もなければ、はい、なんか同じ感じするね。同じ気質。私たちもいろいろ回らせていただくんですけど、イベントがあって、あれ今日どこにいるんだろうって多くて終わったらトンボ狩りみたいなね。でもご当地のものとかはちょっと食べるんですけど、それもあんまり食べに行ったりはできない。全泊とかするときとかは先輩が連れてってくれたりとか。いいですね、先輩がいる、先輩がいるといろいろ、ごちそうさまです先輩ありがとうございます。なんかありがとうございます。選手の方同士ってどんな感じなんですか。なんか女子校っぽい感じでわーみたいな感じなんですか。でも年齢もまちまちですね。そうですね、うん、まあいっぱいいるんであれですけど、うん、でも結構、まあ、若手選手の多い女子リーグ戦だとやっぱ、うんうん、多分そういう感じなのかなと思います。なんか楽しいですね、やっぱし。なんか美容情報交換したりとかね。結構やっぱお風呂場大浴場でみんなで入るんで。大浴場なんですね。楽しそう。まあ時間差はありますけど、まあそこでちょっと同年代系と話して。てかさ、まつげ伸びてないとか。普通のサロンじゃないですか。誰使ったのみたいな。このコロコロ貸してみたいな顔のね、美顔器の女子校だ、女子校、ね、そんなノリだったりしますね。まあ宿舎はそうリラックスしてっていう意味で。なんか質問尽きないんですが、うん、はい、あれちょっと、ね、そう、3月のお知らせなんかもね、うん、もう3月、はい、3月でいうかもう2月末に日ですね。もう来週もうすぐですよね。ですよね。決定戦の祭りが始まりましてね。これこういうパンフレットとかもそうなんです。ポートレース場でもらえるんですよね。はい、もう中にで2月の29日のイベントはナビゲーターもされるそうで、はい、こちらも使用者通常券ですよね。チャリティーオークションだね。これはあのボートレース場などでもらえるそうなので、皆さんこちらもねイベント遊びに来た際は、選手の方たちもねいっぱいいろんな情報が書いてあるので必見ですよ。私たちが出るのは3月4日日曜日ですね。バイジエさん、フランジスク、セパニアビーンズ、はい、アイドルフェス、もうずっと毎日イベントやってるんですね。はい、はい、はい、ね、じゃあまずは28日は女性和太鼓グループ、うん、うさぎさんが和太鼓パフォーマンスをされそうです。もう女性ね、うん、そして、特別編、はい、アイドリングスペシャルトークショーが28日にね、はい、ありますので、誰が出るんですか。アイドリング14号のさかっち、坂井ふみちゃんと、そして元アイドリング、8号のポンチーさん、卒業されたばかりですね。卒業されてもレアですね。トークショーぜひプレゼントありだそうですよ。しかも2回ありますからね。11時25分ごろからと13時20分ごろからということですね。そして内村選手でやる、はい、そうです。29日水曜日は、女子王座出場選手グッズ、出場選手グッズチャリティーオークションもあります、うん、はい、ナビゲーターをされるそうで、ね、はい、楽しみですね、はい、そうですね、結構出場選手のものが、地元女子選手が
はい、グッズがね、2人きりでオークションされるということで、はい、はい、毎日だからね、みんな通ったらいい。そうですね、仮面ライダーフォーゼーショーみたいな、もう女の子いっぱいで盛り上げていこうって感じですね。そうですね、親子連れとかに来てもらいたい、うん、はい、うん、ぜひぜひ、はい、そしてそしてそして、はい、女子王座決定戦、うん、が、まあ、ね、まあ、大きいイベントとなりますが、はい、3月4日ですね。3月4日は、どうなんですか、女子選手にとっては、ね、ビッグイベントっていう感じですか。そうですね、やっぱ女子選手だったら目指す場所ですね。すごい出たいですね、本当に頑張って。目標や夢は、うん、そうですね、やっぱし一番近いところの夢ってなると女子王座に出ることです。これに出るためには何があるんですかね、トーナメントだったりするんですか。1年間の勝率順と、あとその女子リーグっていうのがありまして、まあ、選手として登録されたされてから16年未満の女子選手が出れるんですけど、まあ、若手の女子選手、それで優勝するとまあ出場権がもらえるんで、まあ、勝率を上げていくかちょっと一発優勝するかみたいな。あ、1年間で、うん、はい、コツコツ一本と当たるので出れるという、うん、はい、まあ、ちょっとね、出ることがやっぱり女性にとっては夢ですよね、うん、そうですね、やっぱしみんな目指してる場所だとは思います、うん、ぜひ頑張ってください、私たちも応援してます、ね、頑張ります。なんかあの今近い目標とおっしゃられたんですけど、将来、まあそれはやっぱし級別で分かれてまして、うんうんうん、まあ、上から A1、A2、うん、で B1、B2 で4つに分かれてて、そのやっぱし級のできれば上の A1 に、ね、いつか上がりたいなっていう気持ちはあります、うんうん、それもその勝率とかで決まる、はい、その A1 っていうのも女性、うん、もうそっちは関係なく、あ、まあ、もう全部それは男女混合なんで、ボートレース自体の、この G1 っていうのはガールズ1というか、いや G1 っていうのは、うん、何の略だっけ、何の略でも G1 っていう、あ、グランプリか、グランプリかな、あ、そうです、ね、でも A とかなんなんですか、 A1 は、でも A1 は A ランクの、あ、 G1 っていうのはこれはもう、うん、このガールズ女子王座決定戦、このレース自体のグレードで、うんうんうん、あー、レースのグレードであって、うん、そのまた A1 とかは選手の級別のグレードになるんで、うん、またちょっと変わってくるんですけど、奥が深いですね、ね、うん、ことはボートレースのもう一番メインだと A1 級のレースということなんですかね、奥が深いでね、ここのボートレースに入るのは100円で入れるんですよ、うん、はい、100円で入れます、安いお得ワンコイン500円じゃない、100円で、ね、でも行きやすくてすごいいいなと思いますね、うん、100円で入れるって、こんなにいっぱいイベントがあって入るのであるとか楽しめる、うん、そうですね、はい、見れたりするので皆さんぜひ2月28日から毎日通いましょう、はい、で一番ね最終日3月4日、はい、4日ですね、はい、バニラビーンズもナビゲーターとして出させていただいて、はい、そしてアイドルライブは AYGA さん、普段塾、まあ、ガールズの普段塾って書いてるんですけど、はい、あの、まあ、難しいですけど、いろいろ設定、ダンスアイドルユニットなんですよ、あ、でもなんか知ってます、あ、本当ですか、なんか、なんかで見たことあります、めちゃめちゃかっこいいんですよ、かっこいいんです、あの一番端っこのルハラレンジ君っていうのが私の教師です、うん、あ、そうなんですか、レン君です、17歳、永遠の17歳、皆さん要チェックであります、3月4日はアイドルフェスに遊びに来てください、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします、お願いします、なんか大丈夫ですかね、なんか言い忘れたこととかないですかね、大丈夫か、大丈夫かな、またぜひこんな感じでやってますね、本当にやっぱり、はい、いつでも遊びに来てください、今何時かっていうの全く分かんないですね、ここ見てて、まあ、確かに全然今ね9時34分おゆったりやってると30分過ぎたなみたいな、そうなんです、ね、なるほどなるほど、すいません、こんな感じで、あ、いえいえ、全然もう楽しいです、バニラビーズのライブにもそうですね、うん、ぜひ来てください、はい、じゃあそのうちぜひね、もういっぱいやってます、あ、本当ですか、うん、
すごい、あの、書き込みで皆さん、たくさん応援してます。おありがとうございます。3月4日は絶対に勝つぞあ私も1回目の時、1回目のナビゲーターとして聞いた時にビギナーズラックって言うんですっけ、初めて買って、初めて買って、初めて、しかも1点ぐらい買ったの。すごい、もうびっくり、持ってますね。いやいやいや、去年2011年の運全部最後に使い始めて最後にすごい楽しかったです。いや、いいじゃないですか。また3月4日も、ね、3月4日も、うん、楽しみです、はい、もう来週の日曜日、ね、2月って25までしかないんですね、はい、うん、短いんですか。3月なんてね、まだまだだと思って、もう2月も終わりますね。もう1、そうなんですね、うん、2012年3ヶ月目に突入みたいな早いです。あの、さきちゃん頑張ってください。はい、さきちゃん頑張ってください。たくさん書き込みが来てますよ。ありがとうございます。お願いします。はい、じゃあそんなこんなで大丈夫です、ね、今日は大丈夫ですかね、はい、じゃあ一緒にあのバイバイしてもらっても大丈夫ですか。はい、私バイバイが、はい、アデューって言うんですよ。アデュー、北欧語でさよならって意味なんて適当に言ったと思うんですけど、そう、そうなんです。さらっと、はい、それでは、はい、じゃあまた来週、そして3月4日は私たちボートレース多摩川で待っていますので、皆さんぜひ遊びに来てください。それではまた来週お会いしましょう。アデュー。